めっちゃ青木さんとかとも打ち合わせして、でもそれでもまだビジネス案が今明確にできてなくて、だからなんか、まあそのシングルマザーにっていうところの軸は変えずに、なんか UK のものとかなんか違うのにするのも一つ手なのかなとは思ったりはしてたかな。なんか私はそこで言ったら、有形のものを作るとか何か買ってもらうっていうものって、なんかまずもってなんか本当にそれ以前の問題。やっぱりシングルマザーが稼げる力がつけれる、学べる力がつくとか、でもそれが教育なのか人材なのかっていうのは、正直なんかどっちかに振り切った方がいいって言われたけど、なんかそこがまだちょっとなんか見つかってないなって感じはしてる。なんかさっきさ、物の販売がいいって聞いて、物の販売にしようかって一回なってたじゃん。あ、確かに物が一番シンプルだなとは思ったんだけど、私さ、自分の最初熱意持って持ってきた生理用品の案をこっちじゃないなと思って、で、えいなちゃんにの案にフルコミットしようって決めたばっかだったから、やっぱりなんか逃げで有形取るんじゃなくて、もうちょっとえいなちゃんの思いを事業案にしたものにしたいなって思った。有形のものじゃなくて、やっぱり。ありがとう。なんか一旦なんか今の現状でできることって言ったらさ、私が瑞希からライフプランニングをしてもらうっていうので、私自身もなんかちゃんと目に見えて自分の現状がこう分かったら、なんかもっと生まれるなんあ、だなろう、んもかのそとれかあちょるっんかとなとヒ思っンたトよにね。なったかも、今。分かった。新ママ大集合。新ママ大集合。新ママ分大から集合させて、ん。で、そこで職業紹介やったりとか、まあ、マネーセミナーやったりして、で、そっから職業紹介だから、まあ、紹介で30%得られたりするし、どれぐらいいるんですかね、シングルマザーって。多いとは思うけ多いですど、よね。子供を持ってるママターゲットでもいい気もしますよね。広く、ちょっと広シングルく。じゃなシくンてグルもじゃなくね、ても、限まあ定しまあまあ。なくてそうも。なんだよね。なんか方向性見えてきた気がするから、ちょっとエリナちゃんの思いも汲み取ったような、今のがヒントになったから、ちょっと案を今夜考えてきていい？なんか一旦やることとしては、私はまあそのやっぱりもうシングルマザーの悩みのもっと深掘りするっていうところと、まあ、それに類似するサービスとかを私は調べてくる。で、もう瑞希はお金のキッズマネーセミナーとか、そのお金に関するライフプランニング、なんかそエイれにナちゃん対にしプてランニンの、グするわ。そう、私のプランニングしてほしい。だけマネタイズがどこでどのぐらいできるか、それ収計益算化っしてていくうるとわ。ころとかの、そこの詳しいところをやってほしい。で、愛ちゃんはとりあえず私たちがこう出したことをプレゼンする時の資料に大枠でいいから、なんかこうバッてどんどん落とし込んでって、それをなんか話していきながらブラッシュアップしていくみたいな感じなことをやってくれ、役割としてやってくれたら助かるかな。了解です。ちょっとそんな感じで役割分担してやっていこう。でも瑞希ちゃんがかなりなんかこうエリナちゃんに寄せていくふうに、そうなんかですいきなり変わりましたね。ね、寄り添うようになったね。だいぶちなんょっかと良くなね。りましたね、空気感がね。ゆうまろやっぱ資料センスあるね。お、すごい綺麗。ちょっ褒とめられてる。本読みまして 作らせていただきました。ざっす。結構勉強していろいろやってんですよ。伸びてるよね、ゆうまろ、ほんとね。もう手直しは僕の方でしてあるんで、一応ここから、主に埋めなきゃいけないところで言うと、まあ、このサミットのコンテンツをもっと1個のものを深掘りしていくか、こういうパターンもありますねっていう形でもうちょっと広げていくかっていうことと、その先の事業もふわっと書いてあるから、ここをちょっと細かくしていくっていう作業を今日やっていきたいんだけど、小次郎にも考えてきてって言ったと思うんだけど、今どんな感じ？一応そのイベントの後の部分っていうのを考えてきたのね、実は。で、どうやってサービスを提供するかの部分が、結局これさ、たべちゃんがやったイベントのを生かすんだったら LINE でが入場チケット代わりになるでしょ、公式 LINE が。だったらそもそも公式 LINE を L ステップ活用してサービス提供したらいいんじゃないかなっていうのをちょっと自分なりに考えてきたのね。メインターゲットは視聴者層的には多分10代後半から40代男性とかなのかなって思ったのね。で、年齢別の給料がここって少ないのよね。で、最新の失業者数が男女合わせると5000万人超えてるのね。その収入がない人
200万以下の人も引き上げていくようなことをした方がいいなって思った時に、そういう人たちってそもそも面倒くさいから多分クラウドワークスっていう存在知らないとか、俺周りに聞いたの、建築業の人クラウドワークス知らないまず、で逆にタメちゃんの業界の人って多分暮らしのマーケットとか知らないでしょ。俺は知ってるけど、まあ知らない人もいる、多いよね。だからそこが剥離がすごいなって思ったんですよ。そこが両方を L ステップ組んでタメちゃんの会社で組めるじゃないですか全部、公式 LINE で集約して、結論何が言いたいの。だからそのイベントの後のビジネスの話。だから結論そのイベントの後のビジネスを何をするのっていう質問、公式 LINE を使ってイベントから集めた人たちを LINE でそっちに誘導していくっていうのがいいかなと。私小次郎さんの話があんまり入ってこないんだよな、なんか言ってそうで遠回りしてなんか、何も言ってない感じがしますね。肝心なことが分からない。そう、まあ、LINE で誘導は手段だし、そもそも LINE を、3万人取って L ステップでその人たちを、要はまあ、僕ら教育するっていう言い方をするんだけど、そもそもそんなに興味がない人たちに興味を持ってもらえるように、クラウドワークスみたいなものを知らない人たちにこういうのがあるからそういうのを僕たちで始めましたみたいなのは、そもそも僕やる前提なのよ、だから今小次郎が喋ってくれたのってもともと僕がやる前提の手段をただ話してくれてるだけで、僕はその先の事業をどういうものをやっていきましょうっていうのを具体的に考えてきてっていう話と、クラウドワークスの今の収益構造を IR 情報出てると思うから読み解いてっていう、この2つの軸を出したと思うのね。で、まあ、IR 情報の読み解きに関しては、まあ超言い方悪くすると僕だったら5分ぐらいで読み解ける内容が送られてきたなと思ったのが、感想だったんだけど、まあそこは一旦いいでしょうと。で事業考えてきてって言ってるのと、そのサミットのコンテンツ考えてきてって言ってるんだけど、結局それがない、お願いしたことができてないと、例えば自分自身の悩みなんだけど、フリーランスになって悩んだことって、例えば経理どこに頼んだらいいか、だから悩みがどうとかマジどうでもよくて、それを提供しようよって言って全部、じゃあ何を提供するの。じゃあ人事経理代行とか面接代行とかオンライン秘書とかセミナーとか、それって全部バラバラに頼まなきゃいけないじゃん、だからそれは結論 OK なんだけど、そのこれをやりましょうは、別に誰でも出せるというか LINE で言えばよくて、事業考えてきてってなったら基本的には具体的に考えるっていうのがなんだけど、ただ案出してくれてるだけなわけですよ。オンライン秘書やったらいいんじゃない、じゃあオンライン秘書って儲かんの儲かんないの分かるってとこまで、だからそれがそうだな、僕が求めてる誤解そうしたを出されてるイメージ誤解いやタメ国は淡々と言うよねこういうのをね。やりたいアイデアベースの部分の何収支を出せってこと。収支を出せではなくて、要はアイデアを出すんじゃなくて、俺らもプレゼンしなきゃいけないわけじゃん、企業家たちに、でアイデアを出せばいいっていうレベルじゃないのは分かるよね。分かるよ。でアイデアだけ出されてもその先って誰がやんのって、また俺やんのみたいな。だからそこまで考えてくるのが、いやビジネスマンの基本とというか、そこまで考えてこない発想がないから僕が理解してあげられないんだけど今んとこ俺とゆうまろってやり取りしてるんですよ、俺が座組作って、それがゆうまろが落とし込んで資料にしてくれてて、っていう2人でやってて、今んとこ小次郎がいる意味が何もなしてない。言われたぞ、はっきり。本当だ。でも納得できないんだ。なんか俺はね、そのまずノンタイトルの視聴者からしたら、あ、これってタメ国が鴨本さんとこの一員だからタメ国さんのリソースを使ってるだけじゃんっていう見られ方するのが嫌だなって思った、でゆうまろにはゆうまろの特技があるのに、なんでそのなんかその言い方悪いけど、そのなんか事務員さん作業員さんになってる感じがして嫌だね俺。だからタメちゃんはなんかリーダーっていうよりボスって感じなのよ今。なんだろうな、俺もごめん、なんか資料途中で出しちゃったから申し訳ないんだけど、いや、もう QA がめちゃくちゃずれてて要は
僕が指示したのは、うん、このイベントだけじゃなくてちゃんと会社としてこれだけ新しい仕事の世界観を知りたい人たちを集めるから、そこに10年後100年後って続く事業をちゃんと作りましょうっていう話を前回しました、うんうんうん、でその事業に対して考えてきてねっていう話をしたわけですよ、うん、でその結果を出す人がなんかぶち抜ける世界みたいな感じで作ったと思うんだけど、うんうん、これをそもそも変えたいっていう意見をぶつけてくるのか、そもそもその先を考えてって言って考えてなかったじゃんって言った回答が、いやなんか僕に言われた通りにやるだけじゃなくてって、だから僕はそうならないようにお願いしてくれてることをやってないし、でユーマロが、俺の指示にだけ従ってるかで言うと、結論指示に従ってくれてる、6、7割自分で動いてくれてる3、4割だと思ってて、イベントブースをやるだけじゃなくてプラスアルファをやりたいっていう話をした時のその内容とか考えてくれてるのはユーマロだし、じゃあユーマロがそれってありですかねっていう壁打ちとかを電話なりしてくれてるのもそうだから、基本的には僕はユーマロは、やってくれてるっていう認識で、これに関してはじゃあクラウドワークスの件も収益構造調べてって言ったら画面キャプチャー2枚ぐらいがパンって送られてきて、いやせめて IR 情報出てるからそれぐらいは調べてよって言ったら、IR 情報が、まあ、僕だったら5分ぐらいで、咀嚼できる内容がパンパンパンって送られてきて、まあまあこちらにしては頑張ったかなって思うんだけど、すげえなこの言い方だから、こちらのことが普通に人として嫌いだったらもう僕は切るっていう判断をするんだけど、人としては結論好きです。だからなんかどうやったらうまくやりたいかなって思うんだけど、ビジネスの考え方が違うではなくて、ビジネスの階層が言い方悪くするとめちゃくちゃ下すぎてちょっとしんどい、うわ厳しいね感じ、ちょっと評価が逆転というかね、ごめん途中経過で俺が言っちゃったのが悪かったです、すいません僕が悪いです。おー重くなってきた空気が、あ、まあ、ちゃんとね謝ってはいるけど、Never give up so 未来へ、 Never give up so 未来へ、街の明かりの数だけあるライフ、それぞれのストーリーが続いてゆく、暗い夜空に光る星座みたいに夢と夢をつないでみよう、埃りかぶってた雪のかけら振り払う動き出す、その時は今振り返れば。ノンタイトルシーズン4、はい、第6回です。もう6回か、ミッション3のプレゼンに向けて両チームね頑張ってるんですけども、そうね、はい、さあちょっと今チームブルーの雰囲気が、光くんちょっとどうなの、ね、そうですね、小次郎って多分現場出て引っ張ってきたタイプだと思うんですよね。なんか IT 系じゃないじゃないですか多分、うん、多分ですけど、うん、実際もホスト13でやってるし、現場出てちょっとヤンキーみたいなやつを引っ張って稼いできたタイプだと思うんですよね。資料とか多分作ったことないと思う。そう、コミュ力で多分立ち回ってきた感じなんで、うん、そんな関係ないビジネスじゃないんだろうね。なんかもういやこれやろうぜみたいな、行くぞみたいな感じで来たタイプだと思うんですよ。シャンパン下ろすぞって、ね、感じなんですけど、種国さんは IT 系なんですよね多分、はい、やっぱオンラインでもう Zoom とかで会議しちゃって資料をベースにやっていきましょうみたいな感じなんで、高学歴型だと思うんですよ、うん、だから大卒と高卒のビジネスの差みたいな、うん、一応ね小次郎も IT の CEO とは書いてるんだけど、うん、IT 感はそんなないですよね。そこでめっちゃ差が出てると思うんですよ。僕が多分あのタメ口さんだってもう何言ってんだこの人になっちゃうと思うんですよ。僕も多分、うん、まあ、高卒なんで、うん、感覚でやってきた人間なんで、はい、資料とか作ったことないんですよ、うん、一度もっていう感じだと思うんですよね、うん、そこで噛み合ってないかなっていう。でもずっとパソコンはねこうやって叩いてます、はい、常にね、うん、いつも叩いてるよね、うん、めっちゃ好きっすよねパソコンね、うん、開いてすごい見てるもんね、うん、
だけどあれが何の資料か確かにねちょっとまだ見えてこない、うん、癖なのかなタイピングしなきゃ、ね、いやだから僕もそうなんですけど僕リサーチなんてビジネスでしたことなくて、うん、はい、ペルソナとか俺あのゲームでしかしたことないんでペルソナってペルソナってゲームあるんですよあったね、はい、ペルソナはいやったことしかないんで、うんうん、ヒカル君この前も言ってたように自分の感覚で俺がこれ絶対いいと思ったものはみんなもいいはずだっていうそっちをやっていくタイプじゃないです か、はい、うん、だかそれとはまた普通のビジネスの組み立て方はだいぶ違いますからね、うん、でも青木さんタメクニ君は相当まあ詳しいし、はい、ビジネスセンスのレベル高いじゃないですか会話の、うんうん、心強いけどチームメイトとしては、はい、でもここについてくって、うん、結構大変ですよね、うん、まあでもなんか仕方ないなとは思いながらあのそれを活用するのもマネジメントなので、はい、うん、だからこことここだけやってきてあと俺がやるからっていうふうに今はするしかないのかなって感じはしますよね、うん、なるほど。さあ一方チームレッドについてはどうですか。やっぱ水木ちゃんがやっぱだいぶ歩み寄って、うん、あやっぱこうだいなんか変わりそうな雰囲気出てます ね。これがなんか本心からによるものなのか、ね、もうそこが謎ですけど、ね、いきなり変わっちゃったんで、うん、急にだよね。 急に変わったんで。でもやっぱり前回アドバイスを企業家の方からね、うん、いただいてそれだいぶ変わったのかなっていうふうには感じましたけど、うん、多分カドレにでの時に言われて、うん、で企業家の方に言われて、はい、続いてたから、うん、ようやくあそうなのかなって本当に思えたんじゃない、うんうん、何か変えなきゃっていう、変えなきゃっていうね、うん、これいや今回本当に男女別じゃないですか、はい、やっぱ男女マズコゼの方がやっぱりもっとスムーズにまあそれはありそうな気がしますけど ね、はい、まあ、今回別にやってみたからそれが分かったって、ね、面白いけど ね、うん、面白いけどずっと揉めてるしなんか雰囲気暗いんだよね、うん、マジでそのようにしますね。そう、お疲れです。おはようございます。いいです。ごめんね時間ありがとう。あ、いやいやいや、またモラハラしすぎて女に振られたんですか。いやちゃうわ。あ、これ青笹ですよ。めちゃくちゃ売り上げ上がったんですよ僕のチャンネル出て。すげえ、やっぱ光くん効果だ。年間10億上がったんですよ。マジで。ま、マジっす。あの普通に事業の相談と、うん、ちょっとマネジメントの相談と2つしたくて、はい、うん、一応今その3人のメンバーで事業を作ってるんだけど、うん、結論から言うとフリーランスサミットを、うん、再開させますと。で、去年が4000人集めて、うん、で今回僕が今出てるあのリアリティショーのチャンネルと、うん、まあ、ヒカルさんとミクルさんの、うん、まあ、チャンネルでおそらく宣伝ができるだろうっていう仮説になるんで、うん、まあ、2万人ぐらいは集められるかなっていう想定で今組んでます、うん、すごいな。で経営者の方々にあの壁打ちしたんだけど、うん、まあ、去年ってその来る人たちのメリットって有名な人とか、うん、その上場企業の経営者の話が聞けます、うん、でフリーランス向け そのブースがありますっていうところをこうプラス得点っていう形でつけてたんだけど、それだけで2万人集めるのってそもそも厳しくないみたいな、うん、まあ、去年フリーランスサミットが4000人集まったから、うん、といって多分今年ヒカルさんとか使っても2万人はそうちょっとそのコンセプト変えないと厳しいと思ってて、うんうん、結構そのフリーランスになりたいとかやってる人っていうところに関しては、うん、結構リーチしちゃってたと思うんですよ4000人の時点で、ね、はい、去年リーチできなかったけどヒカルさんたちがリーチできている人たちってどういう層なんだろうと考えたら、うん、もうちょっとこうフリーランスとかよりも副業したいとか、うん、もうちょっとお金欲しいとかちょっとこうパイを広げてってコンセプトにしないと、なるほど、ね、あの2万人ってのは厳しいかなっていう。なるほど、ありがとう。でさっきのマネジメントの方なんだけど、絶対苦労してますよね。はい。意味わかるわ。一応今その僕含めて3人でやってて、はいはい、まあ、1人が年上で仕事できると思ってるけど、うん、まあ、この事業というか新しい事業を作るにおいてはまあちょっとできない人、うん、ともう1人はそのエンターテインメント業をやってて、うん、そもそもビジネススキルは一切ないけど、まあ、頑張ってくれる、はい、で何が今うまくいってないかで言うと、うん、そもそも仕事できない人と仕事したことなくて要は独立してからって、まあ、基本的に青くんとかカウンさんと俺毎日いるじゃんか、うん、まあ、どっちかというと僕教えてもらうとか、うん、助けてもらう側で、だからこの2人とうまく共同したいんだけど、その雑魚と共同したことがないからあの分からない。雑魚って言っちゃったよ小次郎とゆうまろう。
ちょっとそういうの本当に嫌だわ、うん、逆に言ったらタメクニさんだって初めての挑戦なんですね。今までは上としか仕事したことないっていうのがね。そうそうそうね、うん、QA が全部釣れるからしんどいし、うん、今のところ 98% 僕が全部やっちゃってる感じになってるから、はいはいはい、まずその仕事ができるっていう評価軸はタメクニさんにとっての仕事ができるなんで、それで人の上下を見ない方がいいですね。なるほどね。あの例えば、うん、まだ何もスキルもありませんって人がそのサミットに来るわけじゃないですか、うん、じゃあその人たちに優しく寄り添えることが評価される仕事になるわけですよ現場は、うん、そうだね。そうだったらその人たちの方がその他のメンバーの方がタメ口さんより仕事できる人なんですよ。あ今、ね、その事業のビジネスモデルを考えるとか構築するっていう段階だからタメ口さんの方が仕事ができるっていうだけで、うん、場面が変わればその人たちの方が仕事ができる人になるんで、うん、なるほど。だから常に相手に尊敬とか感謝みたいな気持ちを持たないと、それは人間関係うまくいかないですよ。なんかそれが一般社員とか課長職レベルの子だったらそういう役割はあるなっていうのは分かるんだけど、僕が代表取締役でその2人がまあ取締役ポジションを渡すわけですよっていう人たちが経営能力がないっていうのがそもそも違和感ある。あでも逆にまあ拡大していけばそういうふうに寄り添うのが上手なスタッフが増えていくわけじゃないですか、うん、まあタメクニさんが言う雑魚の気持ちが分かる人たちがたくさんいた時に、うん、その人を束ねる人たちはタメクニさんじゃ無理だと思いますよ。だってマネジメントできないからモラハラしちゃうから。できるできる大人36歳絶対モラハラしてるもんだって。結局だって2人すらも円滑にコミュニケーション取れてないわけじゃないですか。まあそうだね。彼らにも絶対タメクニさんより優れてるところはあるんで、いいこと言ってくれる。そこをちゃんとタメクニさんが見極めてそのポジションにはめるのが代表の仕事ですね。なるほどね。まあ確かにおっしゃる通りだね、はい、あ分かってくれたんだタメクニさん、ね、うん、ちょっとだから受け方が変わるかも ね確かにね、まあ、人を集めるってまとめるんだったら小次郎が一番得意そうですからね、うん、じゃあチームブルーの、プレゼンをさせていただきます。我々のビジネスプランは結果だけでぶち抜ける世界っていうものをビジョンに持っております、私たち3人ともですねプレゼン練習、うん、まあこんな感じでテンション感をやっていこうかなと思っております、うん、もうちょっとしっかり内容も詰めていけたらなと思っておりますけど、テンション感的にはあ全然プレゼンは問題ないというか、うん、すごい全然 OK で、はい、やっぱり詰めなきゃいけないのは、はい、お金の部分だよね。その企業これやってどれぐらい儲かんのみたいな、じゃあオンラインサロンやるとしたらじゃあ月額4000円でこれぐらいの人が入ってくれる見込みですと、じゃあその理由としてはこれで内容としてはこんな感じでやろうと思ってますみたいな、そっちをちゃんと詰めてってで、小次郎に関しては一回今回のビジネス案に関しては一旦僕らで進めるで OK なんだけど時間もないから、うん、ただ2万人集めるってなった時に多分そこに来てる大衆の人たちの気持ちとか意見とかが分かるのって俺とかゆうまろより小次郎の方が親和性高いと思うから、うん、なんかその人たちに向けてこういうふうにやっていきましょうとか実際こういうふうに発信していきましょうっていう時にぜひ力借りたいなと思うから、一旦はちょっと時間ないから僕らの方で進める感じで、はい、了解です、やります、はい、はい、表現がちょっと変わってきました、ね、ちょっと上手に伝えましたね、うん、今までのタメクニ君っぽくない、うん、同僚のアドバイスもあって結果なんか改善された感じしますね、はい、ヒカル君、いやそうですね、うん、実はアオササってやつは、はい、タメクニ君と全く同じやつだったんですよ僕と出会う前、人のことを見下してたんですよ、だからあんなこと言うやつじゃなかったんですよあいつも、同じようなやつだったんですよ、うん、めっちゃだからタメクニと仲いい理由が分かるんですよ。で僕の家に泊まったんですよあいつが、うん、時にいや人間力が低いから直さないともう社員も出てこないって言ってめっちゃ変わって今は社員大切するようになったんですよ、だってもうアドバイスがドンピシャに聞いてましたもん ね、 そうですね、タメクニ君的確でしたね、はい、ですぐ変わってたしタメクニ君もね、小次郎への伝え方も良かったじゃない、はい、だから根本の能力が高いからそうやって気づいた時に変われるっていうのもね、うん、すごいですよね、はい、だから多分タメクニ君ももしかしたらさっきのでめっちゃ大きく変わるかもしれないですね、変わってほしい気もするし、うん、このままのタメ国がいい気もするすごい複雑、難しくないチリちゃんこれ、でもせっかくさいい感じに変わってるから私はもうちょっと今のままのタメ国くんの方がいい、だってザコって言われるんだよ、うん、いいザコでじゃあ、いや俺やだけど自分が言われるのはやだよ、うん、誰から言われるのはまだ納得できるから
自分が言われなければ自分が対象じゃなければ何の話自分が対象じゃなきゃいいんですよ。ダメよダメダメあれダメよダメダメエレキテル連合古いね古いっすよ今更っすか。でっちゃん久しぶり。ママね今お仕事で千葉にいるよ。かわいいね。るちゃん何してるの？パソコン。え、るちゃんもパソコンできるの？すごい。お、すみっこ暮らしじゃん。じゃん。パソコンでお勉強してるんですか？すごい。この時期の子供に会えないって寂しいよね。寂しいね。あっという間に成長するからね。早いよね。お腹すいた？ね、お腹すいた。りょうちゃんいつもお手伝いしてるの？お手伝いしたいの？うん、分かったよ。頑張ってね。うん、頑張るね。うん、ママもお仕事頑張るね。応援して。頑張ってね。また電話するよ。バイバイ。毎回テレビ電話のシーンは差し込んでほしいな。なんかね、1話に1回はちょっとするよね、うん、癒しの時間としてね欲しいです。約束してほしい。それだけ。キッザニアとマネースクールを足して2で割ったものを作りたいなと。で、最初に有料職業紹介事業を設立します。派遣の紹介、うん、紹介業の免許を取って新ママ向けのオンラインコミュニティを立ち上げます。私がシングルマザーの人数を調べたら120万人って出てきたっちゃけどさ、うんうん、ちなみにね、それ国勢データだったら半分の人数だった。64万6809。でもさ、国勢ってさ、うん、アンケートに答えてくれた人の人数だけど、どっちにしろ低く見といた方がいいから。あ、まあ確かに、うん、64万世帯で見といた方が。いや、そうね、なんかおかしいって思ったっちゃ、うん、なんか、うん、思ったっちゃなんか、うん、その調べよって120万人いる割に、うん、シングルマザーの協会とかって1万人のコミュニティしかないとか、うんうん、マックスマジで1万人ぐらいやったんよね、うん、でさ、だからそしたらなんかまずそのコミュニティを立ち上げたいなって思って。新ママの、うん、例えばだけど、うんうん、イメージで言うとジモティってわかる、うんうん、あんな感じ。メルカリじゃなくてジモティにしたいの、うん。例えば、子供が大きくなったら洋服ってどうしてる？あげますとか。安い服はあげて、高い服はオーガニックとかで買ったやつはやっぱちょっとでも元取りたいけん、うん、メルカリで売るね。あ、それがさ、でも一発で新ママ、まあ、新ママというかママターゲットにしたサービスができたらそっち使ってみようと思わない？いや、思う。だって手数料もったいないと思う。あ、やけん、なんか本当は振り回をしたいとよ。本当は振り回したいっちゃけど、うん、その一回一回出すのは大変だから、うんうん、質がいいコミュニティの人が集まる、うん、待って集まれば相手を思いやるから、まあちょっとね一回選択して綺麗な状態で渡そうとかってなるか、お互いの満足度もなんか高くなりそう、うん、じゃあそれそれ、それ入れるのがいいかも。まあ、ママの助け合いとかありそうですよね、うんうん、ありそうですね。ベビーカーとかもね、うん、あとさ、なんかエイナちゃんの悩みを昨日聞いてて思ったんだけど、うん、この前卒園式、入園式があったって言ったじゃん、うん、でその時に前日になんかおむつに名前いっぱい書くんでしょ。で、それをさ、エリナちゃんがやる時間がないわけじゃん、うん、だってあの入園準備、うん、タスクにしたらこれどんぐらいかかるつろうと思ってなんかその元旦那に言いたくてさ、うん、なんかこんぐらいかかりますよって言いたくて計算したら10時間ぐらいあったわけ。そんなにすんの？初めての入園、明日やばいこれやんなきゃって思い出して、でもやる時間ないってなった時に、うんうんうん、なんか位置情報からさ、例えばだよ、うんうん、今これ困ってますってポンって載せて、で
ちょっと稼ぎたいな、片手間に小遣い稼ぎしたいなって思ってるママがそれを見て、あ、今何時から何時私稼働できます、言ったらキッズラインとリリーみたいな感じでしょ、うん、キッズラインとリリーをなんか組み合わせたみたいな感じでしょ、うん、めちゃくちゃ欲しいと思う、うん、そのサービス、あ、それありだな、うんうん、なんか個人情報みたいなところがちょっと怖いかもっていうのはある、それはね、システムの問題で、うん、設定のところで作る段階でバレないようにできる、うん、でもそこがうまくちゃんと解消したらめっちゃいいと思う、うん、そうね、それをなんか盛り込んでちょっともうちょっと具体策にできるように考えてくる、じゃあちょっとミッション3までもう時間ないけんさ、そうやね、頑張ろう、これ負けたらクリアで大丈夫、勝つよなんかやっとさ目標が定まったから、いやそうね、うん、なんか今まで分散パワーがさめっちゃ、うんうんうん、お互いパワー強いけどそれが分散してたのがなんかやっと一個になれたなと思って、じゃあもう二人とも喧嘩はしないということで、喧嘩はしてないけどねまあでも話し合い、まあ、いやでも喧嘩せんよ、喧嘩せんっていうかちゃんとバチバチしないよ、うん、バチバチせずに、うん、私も一個一個ありがとうをちゃんと二人にも伝えていくようにリスペクト持って頑張るリスペクトしてます、うん、はい、リスペクトしてますリスペクトと愛をまとまってましたね、女性チーム、うん、それがワークスサミットです。仕事をする全ての人たちが勉強するイベント、練習してるちゃんと、うん、もしもし、あら、まさか、もしもし、ねねちゃん、ねねちゃん、もう嬉しい、ねねちゃんが見れると、えにくん、えにくん、えにくん、あ、起きとるね、かわいいね、でも、赤すいてるみたい、ほんとや、ペロペロしてる、会いたいよね、えにくんは最近大丈夫、でも太ったね、やっぱりちょっと見ない間でも、そうなの、あのね、全然大きくなったしね、うん、ちょっと 手見せてよ、ぷくぷくの手、まん丸、かわいいね、ほんとかわいいね、おっしゃったら、かわいい、ねねちゃんもかわいい、ねねちゃんもゆにたんもかわいい、家族かわいい、いいよ、ほっこりする、なんか、さっきミーティングやって、で、なんか明日プレゼンなので、俺が資料も作ったんだけど、でリーダーがもうめちゃくちゃなんかいいことはいいって言うけど、ダメなことはもうなんか全然ダメみたいな感じなの、でも、そうそう、で見せたら、あのゆうまろやっぱ資料はセンスあるねって言われて、ほら、嬉しくね、でも褒めてもらえたらよかったね、そうそうそう、妥協でっていうよりかはなんか褒められた方が俺は嬉しいから、多分リーダーはそれを分かって俺をうまくマネジメントしてるのかよく分かんないけど、俺は結果めちゃめちゃ嬉しいでもそれはっきり言ってくれるのがリーダーっていいね、うん、そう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 、ありがたい、俺は MC のさ仕事はいっぱいやってるけど、そのビジネスのプレゼンっていうのはさやったことないし、多分やる機会はこれからないから、あのこのノンタイトルじゃないとやれないと思うから、全力で今できる限りのことをやるって。頑張って。頑張ります。活力になったね。頑張ります。家族が。頑張って。かわいいな、ゆまろ。ジョイ、今日ねねちゃんどうだった？ねねちゃんかわいいね。ねあの落ち着く。落ち着くね。あの ずっと笑顔じゃんか。多分、うん、本当子供を育てるのって大変だし、うん、あの時期なんか手かかるじゃない。うん、そんな中でちゃんとこうゆうまろをずっと笑顔で励ましてさ。うん、でも多分やっぱゆうまろくんがね、普段からねねちゃんとか子供のこと大事にしてるからこその空気感だと思うんだよね。うん、愛が伝わってくるし。なんかワイプで僕らの横にねねちゃん抜いとってほしいですけどね。常にね、はい、常にねねちゃん抜いとってほしいですね、ワイプで。何と中和してんですかそれはい、ここでスポンサーさんのご紹介です。今回もですね、前回に引き続きトリアイナの三浦会長にお越しいただきました。よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。
この間の発表めちゃめちゃすごいですね。そうですね、おかげさまで盛り上がってますね。額がどんどん上がってるっていう感じですけれども、はいはい、改めてなんですよ、どんなサービスなんですか具体的には。今回は格闘技だったんですけども、はい、まあ、選手が使った、はい、商品とか、工業で使われた物品ですね、それを全てオークションにかけていこうっていうので、はい、ファンの方たちが入札できるっていう、はい、オークションサイトです。僕はやっぱ野球部だったんで、はい、やっぱ野球のバットとか、うん、ボールとかありますよね。やっぱそういうのはちょっと欲しくなりますね。なんかインテリアとして飾りたくなる、うん、そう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 、うん、そういうのがあったらめっちゃいいなと思いますね、うん、ちなみにこれはどうやって利用していけばいいんですか。まずサイトにアクセスしてもらって、はい、そこからカテゴリーごとにページ作ってあるんですよ、はい、ライジンならライジンの今回のイベントのページがあるんで、そこから飛んでいただいて、うん、商品の画像に飛んでいただいて、そこで入札する。まあ選手ごとにページ作っていくんで、そこのページに飛んで商品を入札してもらうみたいな形ですね。ありがとうございます。すごいサービスだと思うんで、これでも多くの人が利用してどんどん広まっていくとなんか盛り上がっていいですよね、うん、そうなんですよ、うん、今思ってるのがエンタメってめちゃくちゃ大事であって、はい、でエンタメはなんで盛り上がらないかって、興行収入がないからどうしても運営できないんですよ、うん、いろんな企画を考えてて、うん、スポーツを盛り上げる文脈の中の1個目のリリースがこのオークションで、はい、その後いろいろ実は仕掛けがあるんで、はい、3年ぐらいかけてスポーツを全体盛り上げるっていう、プラス社会貢献にもつながるっていうので、そうなんですよ、スポーツや格闘技好きには必見の、ねね、内容ですよね。そのプロスポーツ自体を盛り上げていくっていうのは非常に大切なことだと思いますんで、なんか子供たちがスポーツやる夢を持てないですよ。格闘技とかスポーツも、まあ、1個の落札で何百万も選手に入ってくるとかいう夢があるようなストーリーが描けると、ちびっ子たちが目指すのかなと思って、うんうん、そういうのも含めてちょっと盛り上げたいと思って。そういう意味の架け橋なんです、ね、そうなんですよ。選手をもっとスポット当てなきゃいけないんで、オークションを開催したりとか、選手のページを作ってやったり SNS 運用したりして、まず選手を盛り上げる、うん、そこにファンをつける、そうやって人気がある選手たちが別の引退した後に別の業態でも活躍できるっていう状態を作るためにもやってるみたいな感じですね。はあ、すごい、じゃあヒカルさん、これこちらのサービス聞いてみて実際どうですか。いやでも実際僕もその過去になんかこのオークション出してくれとか言われたことあったんですよ、うんうん、でも意外にそのニーズって答えてなくて、なんかチャリティーとかでやってる人たまにいるじゃないですか、はい、でも結構限定的にやってて、うん、ずっとそういうのやってるのって今まであんま聞いたことなかったんで、うんうんうん、でもめちゃくちゃいいんじゃないですかね。三浦会長、今日もありがとうございました、はい、ありがとうございました。ぜひ概要欄の方にですね、情報の詳細を記載しておりますのでご覧ください。失礼します。お願いします。失礼します。お願いします。失礼します。よろしくお願いします。失礼します。お願いします。失礼します。お願いします。ではですね、早速これからミッション3ですね、ビジネスプランを構築しろの発表を行います。いや、これ楽しみだね。ここで事業を決めないといけないですからね。はい、今回ですね、ミッション3の審査を行うのはこちらの、方々になります。まずはですね、リネット代表の尾崎さん、はい、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。皆さんのプレゼンテーション楽しみにしております。尾崎です。よろしくお願いいたします。お願いします。お願いします。バチェロレッテ、はい、バチェロレッテのシーズン2の子ですね。ですよね。そして投資家の堤さんです。はい、堤です。こんにちは。この間ね、ノンタイド3のデモで見させていただいたんで、非常に白熱したプレゼンだったんでですね、それに負けないようなプレゼンテーション期待してますんで、どうぞよろしくお願いします。お願いします。お願いします。そしてキッズラインの代表の常澤さんです。前回も壁打ちありがとうございました。先週なんかアドバイス自分でもしたこといろいろ振り返りながら、今日はどんなプレゼンが聞けるのかとっても楽しみにしてましたので、頑張ってください。お願いします。そして、前回もお付き合いいただいたベンチャーファンドのあのバカの長野さん、はい、長野です。よろしくお願いします。先週もお話しさせていただきましたけど、アップデート楽しみにしています。はい、でこの4名の方と私含めて5名で、対応させていただきます。賛否を取れなかったらダメってことですね。そうです。どっちにしろも、はい、これはでもなかなか結構ね、首が、まあ、出そうな感じしますけどね。でもね、そうだね、痛くないな首は。じゃあチームレッド10分間スタート。頑張れ。私たちはシングルマザーの貧困の社会問題を解消するサービスを考えてきました。私たちのミッションは、未来ある子どもたちの無限の可能性を自由に表現できる世の中へ。ビジョン、ママが笑顔で美しく輝き、子どもの笑顔で社会に貢献する。バリュー、親子で稼ぐ、
学ぶ、遊ぶ。皆さん、シングルマザーへのイメージはなんとなく大変そうというのは想像できると思いますが、実は全国にシングルマザーの数は64万世帯あります。働くママの悩みはとにかく時間がないこと、収入や支出からくる漠然とした不安、未来への不安。いやまあ大変だよね、シングルマザー本当に。そう、実際にこのノンタイトルから私たち女性チームがリアルな子育てママの悩みを解消することで、子育てママたちが心から笑顔で輝ける社会を作れると思っています。社会から断絶されたと感じるママの気持ちは、出産を経験しないとなかなか感じられないことだと思います。私自身の実体験でもありますが、新ママへの不安や心細さがありました。離婚に伴う生命の変更、銀行、役所、家庭裁判所など子供を連れて行動しなければいけないこと、子供を育てるのは自分しかいない、子供の前では強くいないといけない、そんな思いから精神的に強くいないといけないという気持ちで、気持ちに余裕がなくなりイライラしてしまう、辛い時に助けてと言える相手がいない、一人だけの一人だけの人生ではないため、あら、本当にとにかく時間がないです。気持ちが入っちゃうね。実際にこのような問題がありますが、他にもシングルマザーは貧困の問題があります。シングルマザーは貧困率の高さも社会問題として挙げられています。日本全体の貧困率は 15% であるのに対し、一人親世帯の貧困率は約3倍の 44% となっています。また実際にシングルマザーにアンケートを取った結果、新ママには新ママにしかわからない悩み、今までの日本では当たり前のようにワンオペママが頑張ってきたお母さんや奥さんが見てきているため、男性には本当に理解されづらいことだと思っています。私自身も産後ボケから始まり、数字を扱うことでのケアレスミス、社会から断絶された期間があることで自分のスキル不足に毎日毎日悔し涙を流し続けてきました。結論何するかが早く教えてほしいですよね。それ女性チームあり、そう多いですね。何をしたいのか言わないし、泣いてるしってなると聞いてる側がね。そうね。自分自身が離婚を経験し、シングルマザーとして一家の大黒柱になった時、同じ境遇のコミュニティがないために情報が得られず、役所に行ってもたらい回しにされ、何もかもが大変でした。でも何よりも大変だったのは収入を上げるということです。今回保険代理店経営している水木から実際にライフプランニングを受けました。その時に障害借金が2000万あることに私は気づきました。この問題に気づいたからこそ、これらの悩みを一気に解消できるサービスを私たちは作ってきました。その名も親子でワンストップ、ママはノンストップ、親子未来コミュニティです。私たちの事業案、こちらのように第3フェーズまで考えてきました。まずは第1フェーズです。ここでは大きく2つの柱があります。1つ目の柱はママ向けのコミュニティをオンライン上で立ち上げます。同時に有料職業紹介事業を開始します。就業の悩み解決を中心に、子育ての悩みや新ママ同士での助け合いのためのコンテンツを展開します。この中でも新ママの家族構成や経験、働きがいなどを考慮した理想の職業紹介アセンに注力します。その他のサービスも競合は存在しますが、新ママに必要なジャンルに絞り込んだサービスを盛り込んでいきます。2つ目の柱は親子で遊んで学べる場の提供です。新ママが週末お休み、子供とどこに遊びに行こう、そうだ未来スクールに行こう、月に2回親子での未来スクールを開催します。このように親と子で2部屋に分かれます。ママたちの部屋では日常生活で役に立つ、そして収入アップにつながるようなコンテンツを盛り込んでいます。その一方で子どもたちの部屋ではこのようなスクールを行います。そしてプログラム終了後は、子どものルームに移動して全体での交流を図ります。ここで大手他社との差別化とうちの一つとして、マネースクールの講師に関してです。現在、キッズマネー業界では一社独占状態が続いています。
A 社の収入収益源として生命保険の勧誘が中心となっており、本来のスクール目的のお金について教えるよりも保険に加入する大切さを中心に行われていることが多いのです。弊社では講師登録年会費ともに無料で行う形で、勧誘なく純粋にお金のことを学ぶスクールとして開講することが可能です。以上、第一フェーズとしては一つ目の柱でのオンラインコミュニティ会費はじめ人材紹介手数料と、二つ目の柱のイベント参加費などから収益を行います。そして第二フェーズでは働くママワーママ事業の立ち上げです。新ママワーママと共通コンテンツの追加リリースを行います。この中では特に助け合いサービスをで差別化を図っていきます。スライドのように位置情報による、マッチングを行い、雇用の創出かつワーママに役立つ情報のサービスを提供します。そして、第3フェーズです。ここでは出産前のプレママ、子育て後のポスママ、これは私たちの造語です。事業を立ち上げ、妊娠、出産、子育て、子育て後もトータルでママの役に立てるような事業展開をしていきます。そしてこちらは資金計画になります。オンラインコミュニティの会員数1ヶ月目は25人、3ヶ月目には173人、1年後にはトータル 14,539 人、収支としては2期目から完全黒字化を目標としています。これらの数字は YouTube やメディアなどの付加価値は一切加味しておらず、会員の増加のスピードや効率化によるコストダウンも見込めると考えております。詳細については後ほどご質問ください。最後になりますが、同じ悩みを持つママがいたら一番に手を差し伸べ、愚痴を聞くだけではなく、今本当にママの困っていることの力になりたい、一人で子供を育てる覚悟を持った新ママと子供への未来へ投資をしていただきたいです。以上になります。ありがとうございました。ありがとうございました。なんかちょっと機械的って機械的ですね。なんか資料読んでるみたいなね、うん、そうもったいないですね。ね、これプレゼンの時やっぱり難しいんだよね、うん、こう喋るのってね、自分の言葉にして。だから一人でジョブズみたいに何も見ずに話すのが僕は本来のプレゼンなのかなと思ってるんですよね。はい、そっちの方がどう考えても刺さるし、うん、やっぱ本当の本音の言葉なんで、やっぱ資料を見て話したらそれって資料読んでるだけなんで、うん、資料配ってたら一緒じゃないですか、うん、やっぱ本当に話したことがある人って資料なんか見なくてももう話せるんですよね、はい、だって本当に思ってるし、それを何日間も何ヶ月間もずっとその思いを秘めてたやつを話すってことなんで、うん、それがないっていう時点でやっぱ僕は響かないですって思っちゃいますけど、まあ、人に物を伝えるというのはそういうことですよね。やっぱそうじゃないですか、やっぱり心はこもんないですもんね。そうやっぱ、うん、でもエリナちゃんにとってはこうシングルマザーのことすごい大事なことだったはずだけども、うん、だからこそもっと自分の言葉に本当はできたはずですよね、うん、なんかやっぱみんなうまくしよううまくしようと思って硬くなってる気がしますね。うんうん、じゃあ私から、はいはい、私もママというか子育て中の方を応援するサービスをやってるので、うん、シングルマザーの方が社会的にもっと何か良い方法がないかということは常に考えていますが、なかなか解が見つからなくて、自分自身もそこに大きな課題感を持っているんですね、はい、で本当いろんなことやったんですよ。シングルマザーの方には1万円ベビーシッター無料で使えますとか、うん、そのタレントさんを呼んでその動画をアップしたり、うん、だけどなかなか情報リーチできないんです、うん、はい、その辺は何か考えましたか？ですね、私も今回そのアンケートを取ってみたり、実際にシングルマザーのコミュニティをちょっと探してみたんですけど、うん、シングルマザーのコミュニティって本当になくって、そのあってもシングルマザー協会っていうのがあっても1万人ってオンライン、人数は1万人って書いてても実際に問い合わせたら40代50代の方がメインで、30代20代の方がもうほぼほぼいない、うん、やっぱそこで情報は止まっちゃってるっていう、若い世代に届いてない、子育ても大変で時間もお金もないっていう人と、まあ、ある程度キャリアはあるけど時間がないっていうパターンなのかなと思うと、そのコミュニティは何を目指すのかなという、一番はやっぱり収入が取れてないママたちをターゲットにしてます。でシングルマザーっては言ってるんですけども、やっぱりシングルマザーだけじゃなくて潜在的ニーズってワンオペママのことを指してるなって思うんですよね。離婚結婚生活してる人でもやっぱり一人でその仕事も子育ても抱えてるとか、一人の収入じゃできないから離婚してないっていう、その潜在的ニーズの人たちにもリーチしていこうとは思って、先輩たちからこう聞けることアドバイスとかがあって収入上げていくことで自分に自信持って、まあ、離婚に踏み切れるっていうのとかはすごい視野に入れてます。
新ママ系のビジネスって来ますか？来ますね、はい、だやっぱりあの社会課題の設定としてはすごくいいと思うんですよね。多分これみんな共感してくれると思うんだけど、やっぱビジネスモデルって考えた時はまずちょっと、まあ、今回ね初のプレゼンだと思うんで仕方ないんですけど、やっぱちょっとてんこ盛りすぎだなというのがまず第一印象、なんかやっぱ継ぎはぎ感がやっぱ拭えないなというのはすごく感じていて、もうちょっと、まあ、例えばこれだったら、いや、クラウドワークスでいいじゃんとかですね、そういうふうに普通に思っちゃうと思うんですよね。まあ、なので、もうちょっとこう、コアな価値を何にするか、そしてコミュニティ自体がソリューションになるわけではないので、そこからじゃあ、もっとじゃあ本当にじゃあスクールみたいな、職業訓練的なスクールをメインにするのか、もっとあっせん事業みたいなのをメインにするのかとか、もうちょっとやっぱりこう、提供価値っていうものをコアをギュッと絞んないと、すごくぼんやりして、なんか薄いなっていうふうに思ってしまうっていうのはやっぱりちょっと正直印象としてあるのと、コストとかもっとシビアに見ないと、まあ、とてもね2年で黒字になるような事業ってあったら教えてほしいですよね、うんはい、っていうふうに思ってるんで、ありがとうございます。ありがとうございます。どうですか尾崎？そうですね、なんか同じ女性としてすごく共感できるところはあったなと思いつつ、あの今のお二人の意見にもちょっと続かせていただきたいのが、結構その会員数を、うん、あのスピーディーに集めていくのって結構なあの体力がいろんな意味で人物金みたいな意味で必要だと思ってくるんですけど、なんかそこはどういうお考えをお持ちでしょうか？あ、はい、すいません、リスティング広告も確かにやるんですけども SNS による拡散も入れてます。この SNS による拡散はどういう集客を想定されてますか？ SNS による集客は、専門家に依頼をするというのを予算に今組み込んでいまして、なのでそこは詳細はあのまたその業者と詰めてからになります。なんかそこが弱いなと思いました、はい、なんか1年目から SNS の会員数を1万人目標にするっていうのであれば、やっぱり SNS って自分たちでも運用できるぐらいのノウハウをもうひたすら携帯と向き合ったりとかして身につけるべきだと思いますし、あの最初から外部にリソースをもう全て依頼するっていう意味だと、何かあった時に自分たちの中にあのノウハウが溜まってない状態になってしまうので、一番のキーポイントだと思うので、会員数の推移っていうところが詰めた方がいいなと思いました。はい、詰めてきます。ありがとうございます。ちなみに長野さんどうですか？あ、そうですね、もうみんなの勢いに圧倒されてでも前回にあのお話ししてからアップデートすごいあったなと僕は感じたんですね。やっぱり何を解決したいかっていうのが強力にあるから、そこはいいアップデートなのかなというふうに思っています。ただやっぱり投資家的な発想でいうと、やっぱりビジネスモデルのロジックっていうのはやっぱり極めて重要で、今のプレゼンの中でまあそのコミュニティの課金の部分と人材紹介業の部分とスクールの部分っていう、まあ、3つぐらいのビジネスモデルの核になりそうだなっていうものがあったと思うんですけど、日本人ってやっぱり情報メディアに課金するっていうのが極めて難しい。で、人材紹介業に関してもやっぱり一般的な人材紹介業って年収高い人しか相手にしないんですよね。やっぱり3割ぐらいの手数料で考えると低い人と相手にしたら生産性合わないんで、なんでその年収低い人向けの人材紹介業っていうのは世の中的に成立していませんというところで、3つ目のスクール事業に関してもその金融商品を売っていくっていう、まあ、ロジックはあると思うんですけど、やっぱり、まあ、お金ない世帯に対しての金融商品ってなかなか成立しないっていうことで、投資家の観点からはビジネスモデルが全部弱すぎるなっていう感じを受けちゃいましたっていう感じですかね、うん、はい、では、チームレッドの方の発表はこれで以上とします。お、厳しい。厳しいね。でもありがたい ね、ちゃんと厳しく言ってくださるのは。はい、それではチームブルーのビジネスプランミッション3を始めさせていただきます、私プレゼンターのゆうまろと申します。よろしくお願いいたします。まず最初にビジョンの方を先に紹介させていただきます。結果だけでぶち抜ける世界へ、私たち3人とも結果が求められる世界で今生きてきました。そして3人ともそれに全く後悔していません。で、私ゆうまろに関しましては会社員時代があったんですけれども、会社員をしながらもっと自分の能力を生かしたい、もっと楽しい現場で働きたいという思いが強くありました。そこで会社を辞めて今 MC という職業に出会ってます。で、好きなことで自分で稼げて、で他の人よりも休みが多くて自分にフィットしている仕事だと思っています。でも世の中にはもっと自分の能力に合った仕事、もっと自分のスキル、楽しい仕事に出会ってない、そういった人たちが多いと思います。
自分の力が評価されないモヤモヤした毎日を過ごしているたくさんの人、そういった人たちを好きな仕事で稼げて評価されるワクワクするような毎日、こういった毎日を過ごしてほしいと強くこの3人思っております。すごいですね、うん、ゆうまろくん、うんうん、ちゃんと自分の言葉にしてきてるよ ね、 ねやっぱ熱量感じるもんね、こいつの方が、ね、うん、そこで私たちは一つのイベントを打つことを決めました。それがワークサミット、仕事をする全ての人たちが熱狂するイベントです。このイベントを皮切りにその後事業としても展開していきたいと思っています。それがこちらです。まずはオンラインサロン、能力ポテンシャルがあり高度な案件を受発注できるオンラインサロンです。そしてコーチング事業、もっと自分高いスキルを身につけたい、もっと別のことをやってみたい、そういった人たちを対象としたコーチング事業、そして自分たちの影響力が大きくなったり関わる人が大きくなったり、そういったふうになってくると転職エージェントというところまで伸ばしていきたいと思っております。まずなぜイベントを開くのかという疑問があると思います。そこをはじめにご紹介させていただきます。1つ目、仕事をする全ての人たちを応援したいという冒頭でも申し上げた強い気持ちがあります。会社員で満足していない人、副業、転職、独立を一度でも働きながら考えたことがある人、そういった人たちの変わるきっかけ、背中を押したいという気持ちが強くあります。そしてこのノンタイトルとの親和性、このノンタイトルを見ている視聴者の皆様は企業、ビジネスに興味、関心がある視聴者層の皆さんが多いと思います。その皆さんはきっと我々の事業にも興味を持ってくれると確信しています。そしてもう一つ大きな理由があります。それがこちらです。過去の実績です。日本最大級のフリーランスイベント、フリーランスサミットを開催した経験があるのがこのタメ国なんです。このフリーランスサミットの主催企画、壁本さんの隣で必死にサポートしてタメ国がこのイベントを成功させました。そのフリーランスサミットの実績は集客が4000人、そしてイベント単体の利益で1000万円をやっています。このタメ国はこのフリーランスサミットを成功させたノウハウを持ってるんです。そして今回行うワークサミットは日本最大級のフリーランスイベント、フリーランスサミットの5倍規模を想定しています。そしてその内容、イベントの内容のコンテンツを紹介させていただきます。前回の実績と合わせてご紹介させてください。前回からの継続コンテンツは企業出展ブース、こちらはフリーランスとの相性のいい企業が出展していただきました。前回は60ブースすべて埋めることができました。そして講演セミナー、こちらは有名な YouTuber、 そして著名人の皆様全員で12名の方にご登壇いただきました。そして今回のワークサミットの企業ブース、こちらを紹介させていただきます。副業、転職、独立、それぞれ3つの要素を中心に構成する予定でございます。合計は150ブース、そして企業ブースの売上は想定は8000万円を想定しています。この副業、転職、独立、それぞれのニーズに合わせたブースを展開することにより、イベントに参加した皆様はきっと自分のニーズに合った企業とマッチングすることができるでしょう。ワクワクしながらイベントに来てください。そしてセミナー講師、前回のフリーランスサミットでは有名 YouTuber、 著名人の中には DJ 社長さん、そして岩井さん、そしてノンタイトルでも何度か出演していただいた木下さん、そういった方々12名にご登壇いただきました。そして今回はノンタイトルと親和性が高い人を中心に講演依頼を予定しています。まあ理想はヒカルさんであったり朝倉未来さん、そして青木さんもぴったりだと思っております。ただまだプレゼン段階なので、これが事業として進んでいくとなったらぜひお話を聞いていただいたら嬉しいです。はい。そして今回から新設される新しいコンテンツ、あ、すごい、一人で全部プレゼンするんだ。うまいよ、ね、すごいよね、うん、オンラインサロンのオーディションです。こちらのオンラインサロンは冒頭お伝えしたオンラインサロンなんですけれども、我々が運営するオンラインサロンとは、サロンメンバーが30人です。それは30人どういうふうに選ぶかというと、能力があるのに案件を獲得できていない人、自分の評価に見合った報酬を得ていない人、自分のポテンシャルを生かしきれていない人など、毎日モヤモヤした毎日をね過ごしている人たちの中から厳選された30名でございます。月額料金はいただきません。どういうふうにマネタイズするかと言いますと、まず企業が持っている案件ですね、こちらをチームブルー、我々が必死に走り回って獲得してきます。そちらをサロンメンバーに、マッチングした、ぴったりの案件をですね、サロンメンバーの方に紹介していきます。そして仕事を教えていただいて納品で、企業から
報酬を支払っていただく、そして回答するサロンメンバーにその報酬を還元するというモデルでございます。企業のメリットといたしましては、優秀な人材の確保、そして高品質な仕事が約束されます。そしてサロンメンバーは自分の能力に合った仕事ができ、そして見合った報酬を獲得することができます。我々がやることは案件の獲得、そしてサロンメンバーのマネジメントを行います。まさにウィンウィンウィンのオンラインサロンでございます。そしてこのオンラインサロンメンバー、1年間で売上全員で5億円を目指しております。我々は案件獲得フィーとして売上1億円、これがオンラインサロンでの年間売上目標となっております。そしてこのオンラインサロンに入るためのオーディションをイベントの会場で当日行います。あらかじめ募集しておきまして、最終選考まである程度一定数絞っておきます。そしてイベント会場のステージで我々チームブルーが審査員としてオーディションを行います。そして見事合格した方には実際にサロンメンバーの一人として活動していただきます。そのワークスサミット、こちら来場者数の想定が2万人、そして LINE の登録者数が3万人を想定しています。そして利益はイベント単体で4000万円を想定しています。そのイベントの後、冒頭にお話ししたオンラインサロンとコーチング事業、転職エージェントを展開していきたいと思っています。まずはオンラインサロンを大きな軸としてマネタイズしていきます。そしてそれが大きくなっていったら、そのオンラインサロンに入りたい人、もうちょっと自分に武器を持ちたい人、スキルアップしたい人、そういった人たちに対してコーチング事業、そして我々の規模が大きくなったら転職エージェントの規模まで広げていきたいと思っております。以上でチームブルーのビジネスプランのプレゼンテーションを終わります。ありがとうございました。素晴らしい、よく叩き込んだね。前回からのアップデートで言うと、このオンラインサロンを軸にしていくっていうことだというふうに理解したんですけど、それでいいですか？はい、大丈夫です。なるほど。まあ、これぶっちゃけフリーランサーとのマッチングだと思うんですね。はい、おっしゃる通りです。まあ、一番の価値は、でもフリーランサーのマッチングサービスってもう世の中めちゃくちゃいっぱいあって、はい、で各社がもう資金調達も 何億何十億としてて、はい、そのレッドオーシャンだと思っていて、はい、もちろんその中にまたもう一個新しいレッドオーシャンの市場にサービスを持ってきましたにしか聞こえないんですね。はい、なんでその辺の差別化戦略とかも含めてどう考えてるのかなっていう。はい、有名ところで言うと、そのクラウドワークスがレベルで言うと松竹梅の草ぐらいのレベルというふうにまず思っています。え、どういうこと？え、あのゲノゲと言ってます。うん、で、株元がやってるストックさんが松竹梅の松っていう、要はプロフェッショナルを斡旋して、そこで、全部コンサルから実行支援をしますっていうところで、その間のところで核となる強いところがないなっていう、その竹と梅の部分を僕らで埋めたいなと思ってて、マッチングのプラットフォームたくさんあるんで、そのサービス そのいろんな競合のマッピングの中でこのポジションでが空いてるから取り組んだっていうロジックがやっぱり必要だと思っていて、それがなんか松竹梅とか、 なんかふわっとした言葉で言われてもちょっと理解できないかなっていう、うん、感じがしちゃう。ありがとうございます。はい、確かにそこはまだ詰めが甘い部分はあるのは確かかなと思うので、そこはブラッシュアップしていきたいと思います。なんかプレゼンの中でワクワクっていう話あったんですけど、全然聞いててワクワクしなかったんですけど、はい、あの結局なんかサムシング流がないんですよね。何が新しい、何が新しいのかが今まで世の中にない何かとか、まあ、今まであるんだけど圧倒的にこっちの方がいいんですよっていう、その新しさっていうのをちょっと、うん、感じることができなくて、まあ、先ほど長野さんがレッドオーシャンってまさにマーケット的にはめちゃくちゃレッドですし、うん、まあ、IT コンサルっていったところでも相当レッドだと思うんですね。はい、おっしゃる通りです。それだからね、なぜこのブルーだからこそできるユニークなポイントって何なんだっけ、うん、みたいなところをもうちょっと知りたいんですけど、どう考えてますか？僕十何年会社員やってたんですけど、周りって独立童貞しかいないんで、そのどうやったら稼げるとか、どういう仕事があってとか、そのどういう手段を持ったらいいっていうのを一切分かんない状態だったんですよ。っていうものを2万人に対して発信できる場所を作るっていうことが、僕的には去年4000人でめちゃめちゃ革新的で、それによって独立したっていう人を何十人も聞いてて、それのもっと拡大版をやるっていうことが僕は革新的で、ただこの革新的なものだけだと、革新というかこのイベントをやって本当は僕バイアウトする予定で最初組んでたんですよ。もうエグジットすぐにやる想定で組んでたんですけど、お二人からアドバイスをいただいて、その先はどっちかというと固めなもので設定してます。柳木さんが一番やりたいことって何なんですか？一番やりたいこと、
まあ、ノンタイトルわざわざこう出てもうみんなでね、な、まあ、変な話見知らぬ2人と組んでやってるわけですよね、はい、あえて、まあ、今の話別にタメ口さん一人でできる延長じゃんって正直思ってて、はい、その中でわざわざこのチームとしてブルーとしてこれをなぜやりたいと思ったのかっていう部分が、この3人でというところではまだ結論は出てないっていう回答なんですけど、この番組とあとヒカルさんとミクルさんの影響力を一発だけ使えるってなった時にこの番組でやる意味があると思ってて、この番組ってアベレージ70万再生ぐらいいくと思ってるんで、そこでやれるっていうことにすごく価値が、要はビジネスに興味ある人たちが70万人ぐらい見る中で発信できるっていうことにすごく価値を感じてます。まあ、プロモーションの場としてノンタイトル便利に都合がいいなっていう、はい、なんで悪く言うとめちゃくちゃ利用させてもらう想定です。イベントが革新性があるっていう話をおっしゃってくれたんですけど、はい、それもあんまりなんかサムシングニューだと思ってなくて、うん、ぶっちゃけジョブ系のイベント世の中いっぱいあるし、うん、それがフリーランスのなんか色着てるからってその何が新しいのっていうふうに思っちゃってるんで、うん、そのせっかくここでノンタイトルで新しい事業を始めるぞってやる事業が全部コピーばっかりっていう風にしか映ってないんですよね。なるほど。逆にそこって投資家さん目線で回収できないリスクがめちゃくちゃ少なくていいのかなっていう風に思ってるんですけど、そんな夢がある革新的なものじゃないとそもそも厳しいですかっていうのが逆質問。それは多分エンジェルとかベンチャーキャピタルによってお金を出す人の属性によって全然違うんだよね。やっぱ僕らベンチャーキャピタルって、まあ、たくさんお金預かって投資するわけなんで、はい、ちょっと儲かりますみたいなのに投資してもむっちゃけしょうがないんですよね、まあはい、なのでやっぱそこはワクワクって、まあ、あこの間のシーズン3の時にも言いましたけど、はい、やっぱワクワクするものじゃないと僕ら投資したくないんですよ、率直に言うと、はい、人は来るでしょ前提が私はすごく嫌だと思う、正直思って、はいはい、そのイベントに来た人たちをワクワクさせたり人生を変えたりその大きなきっかけを与えるんだったら、そのコンテンツ内容、イベントのコンテンツがすごく他よりも、あ、確かにちょっとでも起業に興味ある人はこれは行かなきゃなみたいな、そういうイベントの工夫っていうのはないんですかって問ったと思うんですよ、はい、でもその時答えが出てきたのは、いや、なんか1000人とか2000人集まるイベントだったら無料で登壇したい人たくさんいるしみたいな感じで、なんか登壇者のこともちょっと小バカにしてるっていうか、イベント会場に足を運んでくる人もなんかこういうインフルエンサーの話聞けるから自分の人脈で呼んだからいいでしょ的な上からの発想ってなんか透けて見えちゃう気がするんですよね、うん、もうズバズバ言われちゃってます ねやっぱちょっと上からっていうのもね、まあ、なんかすごいちょっと感情的な言葉で恐縮なんですけど、うん、やっぱり応援される人間のチームこれなんだよね、すごい大事だと思うんです。鈴木さん、なんかワクワクさせに行きたいみたいなことを冒頭でおっしゃってたと思うんですけど、今のお話だけ聞くと、うん、熱量ってどこにあるのかなっていうのが正直ちょっと伝わらなかったです。ビジネスを作る人ってやっぱり自分の思いが圧倒的にやっぱり熱く持っているっていうことが何よりも大事だし、成功の秘訣だと私は勝手ながら思っているので、うん、なんかそこってどうですか。本音ベースで言うと多分応援されなくて、まあまあ合ってるんですけど、僕は無能な人間が生きてる世界を変えたいんですよ。要は会社員とかで、まあ、ある程度部長とか執行役員とかに無能なのに行って、まあ、ある程度の給料もらい、有能なやつらが全然会社の派閥とか無駄なことで力を発揮できてない未来っていうのはめちゃくちゃ変えたくてっていう、この発想の人間が普通にそれ なんで転換期を作りたいは、その無能どもに押し込められてる人たちを僕はたまたま解放されましたけど、解放できる未来を作りたいって思ってるんですけど、まあ、こんな本音カットしてほしいですけど、こんな本音を持ってる人間がそもそも応援されると思ってないんで、ちゃんと利益をしっかり出せる座組と今回その2万人を集めるっていうのは他と似てると言われても、僕は革新、この規模で人を集められるのは革新的だと思ってますので、そうですね、回答なってないですね。でもいいの、今のめっちゃいい話、うん、脱老害社会を作りたいとか、はい、なんかこう上にやっぱり
私はその自分が長く事業もやって会社も作ってきたからポジションがある人の背景には理由があるけど、やっぱり若い人たちってなんか Windows2000 みたいに思ってる人、窓際にいるだけで2000万みたいな、それを思ってる理由も時代もそのいい時代とやっぱり成果のリターンが少ない世代の人たちって直接仕事を取りに行ったり直接自分で何か発信したりしないと、組織の中ではやっぱり例えば女性とかその若くて積極性がなかったら上り詰めていくのってすごくもう権益化してる。だからそれを脱老害社会で根底から会社員にならない社会を作りたいとか、なんかちょっとシュールに斜めから儲かりますよみたいなので隠さずもっとこうオープンにしたら。なるほど。じゃあ皆さん大丈夫ですかね。はい、はい、じゃあチームブルーの発表は以上となります。ありがとうございました。ありがとうございました、はい、ちょっとため国劇場になりましたけど ね、 今 ね、 ね、最後はそうなったね。さすごい攻防でしたが、ヒカル君いかがでした？いや、ため国さんの場合は多分小銭稼ぎしたくてノンタイトル出た感はあるなと感じてますけどね。そう、僕はだから要は知名度とか集客力考えたら、まあ、そこでサクッと1個事業を使って1億ぐらい稼ごうかなっていう感じが見て取れるというか、まあ、そこにうまくヒカル君、ミクル君使いたいなっていう、そこが透けて見えると正直事業としてはきついですよね。いや だし応援されるチームになんなきゃいけないっていう中で、まあ、面白くないですよね、それは。ならないもんね、うんうん、だって視聴者もため国が1億稼ぐためにじゃあ誰が応援するのって話になるじゃないですか。そう、うん、まあ、ワクワクしないですね、本当ね、うん、そうなんですよね。それは俺たちもそうだよね、ちりちゃんね、なんか盆栽最初に聞いた時みたいなね、そうシーズン3の、うん、結果別としてワクワクしたい、そうですね。だから必要なのは本当にあの創業者の思いをみんながワクワクして乗っかって、うん、その馬券を買ってどれぐらい走るのか見たいなっていうふうに思わすところが多分コツだと思うので、うん、まあ、その部分をなんかあえて損する言い方もしてるし、うん、あえて応援されないシニカルな皮肉屋を、ね、うん、演じてみたりとかもしてるし、そうするとやっぱ投資家の皆さんね、じゃあこのチームに金出そうとはならないですよね。そう、うん、なんかいい事業案でもやっぱりその人を有能無能で分けるじゃない、うん、タメ国さんで、うん、なんかそういうところがいまいちこう気持ち、私は気持ちがなんかなかなかタメ国さんに入らないなと思ってしまいました、ね、ちょっとだから何か欠落してるというか屈折してるものが露呈されてますよね。露呈されてる、肝心の勝敗の方ですけれども、皆さんどちらが勝つと思いますか？いやこれは、まあ、僕はもうどっちもゼロ票だと思いますけどね。あ、え、どっちもゼロ、全然僕はもう票入れないですね。あ、本当、うん、はい、いいと思わなかったですね、全く両方。もっとシンプルな方がいいと思ってるんですよね、事業って、うん、なんかこれがいいから俺これ本当売りたいんだぐらいの方が早いというか。確かにね、これ1個でいいっていうか、シンプルなものがね、はい、あると分かりやすいよね、うん、で1個のネタで勝負できないから合わせ技1本取りに行くんだけど、うん、全部小粒なものを入れてって、これ何弁当だっけよく分かんないみたいな、そんな感じになってるんですよね、うん、なるほど、ね、1個のものがあってそれに本気の情熱があればってことだもんね。だからそうですね、ずっと言ってる通りね、1本尖らすのが強い気しますけどね、やっぱ僕は。ジェイはどう思います？俺もでもね、ヒカル君と一緒なんだよね、入んなそうな気がするな、あの投資家さんたちの反応を見てると、反応を見てても、うん、タメ国君の最後のあのなんだっけ、脱老害社会を作りたいっていう部分では投資家の方たちちょっと笑って、それがタメ国君の思いなんだろうなっていうのは分かってたから、うん、そこがもっと前面に出てればもしかしたらちょっとなんか違ったのかなと思うけど、今のビジネスではちょっと違うのかな。なんかタメ国さんがすごい優秀できる方だから、皆さんやっぱ投資家の方もすごく厳しい、ね、攻防質問もありましたけど、私はやっぱりブルーかなと思います。うーん、3票入ればクビにならないですもんね、はい、うん、確かに下手したら両チームクビ1人ずつ出るっていう可能性があるんです ね、 ね、これね、めちゃくちゃ大きく動きますよね、これ。はい、ここでスポンサーさんのご紹介です。今回ですね、紹介するのは株式会社スタビライズさんのポイマニです。ポイマニはですね、ワンピースカードやポケモンカードのオンラインガチャでございまして、ポイントを購入してガチャを回すことができますと。前回ですね、ヒカルさんにもやっていただいて、大好きなポケモンガチャでお目当てのカードを引きましたよね。はい、まあ、リーリエですね、はい、まあ、あれからもね、まあ、ポイマニ、まあ、
たまにやらせてもらってます。あ、そうなんですか。はい、ポイマイではチャンピオンシップバトルドンカードルフィやチャンピオンシップバトル、ガンバルフィなど大会配布の希少なカードの取り扱いも多いですよね。また2分の1の確率など還元率の高いガチャも多数あり、少額でもですねレアなカードを狙うことができますと。今日はですね2つのガチャをご用意いただきましたので、まずはこちら美少女大集合ガチャ。一番上がガンバリリエの PS10、 その次がまあアセロラと帽子リリエ、はい、って感じですかね。まあ、アローラルチア、ほう、まあ、結構全部高いですね。あ、いいんですね。100万超えばっかりですね。じゃあちょっと早速やってみましょうか。はい、じゃあ一回いきますか。はい、おお、すごいこれ演出。お、何か多分ね派手な演出起こればね、うん、あー、これはまあまあ外れですね。あ、微妙なんですね。はい、外れです。はい、じゃあもう一回やってみましょう。はい、あー、まあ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 、これが、まあ、9000ポイントぐらいですね。はい、ちょっと上がりましたね。はい、やっぱ狙うところはやっぱ1等のアセロラ以上、はい、上行きますか。やっぱアセロラかリーリー、頑張りリーリー狙いたいですね。まだ行きますよ、うん、お、これ来そう、これ来そう、なんか金まで来そう。これ期待値ありますね。あ、来た、あ、これ来たんじゃないですか。これ来た、多分これ来た、もう一発、もう一発来た、もう一発来た、来た、あ、来ました。あ、これ多分行ったっすね。嘘、おお、来た、アセロラ出ました。はい、80万。これしかも買取価格で大体80万ぐらいってことなんですよ。はい、じゃあ次ちょっと僕チャレンジしたいんで、ではこちら回させていただきます。高額ガチャ、伝説のドンガチャです。チャンピオンシップバトルドンカードルフィー PS10 がトップのガチャで、その他にもシリアルシャンクスやチャンピオンシップウソップなどの豪華プロも PS10 が狙えるガチャ。これ一口8万5000なんで相当高額ですよ。すマックスのやつ85万ですよ、これ。あ、1回、え、マジですか。85万しちゃった、今。あ、あ、これ、あ、これ来た、これ来た、来た、来た、レインボー来た、レインボー来た、来た、でかい、レインボー来た。引きはこれ、かなり当てるんじゃないですか。何で来た、なんか、なんかいるんじゃないですか。うわぁ、250万、やばいです、250万。マジで、マジで引いたんですか。一番高いです、一番高いです。すごくない、はい、やばいです、だからもう超買ってますよ。他は、あ、他出てないですね。もうこれ1枚で出るだけで250万。いや、なんか痺れてきた。はい、これこれエグいっす、マジで。すごいっすね。はい、これしかもプロモなんですよ。これチャンピオンシップっていうのはもう大会とかで優勝とかそういうので手に入る、はい、もう限定カードなんて高いんですよ。はい、じゃあポイマニではですね、毎日アド確定ガチャや負けなしガチャなどを定期的に開催しておりまして、公式 LINE 登録のポイントクーポンで無料でガチャを回すこともできます。入手困難なワンピースのコミバラやポケモンカードのサポート SR などを無料のポイントで入手することもできます。詳しくは概要欄をぜひチェックしてみてください。来たぞ、これドキドキするよ。それではですね、早速結果発表に参ります。まずはチームレッドから参ります。じゃあまず私からチームレッド、不合格です。うん、では尾崎さん。はい、不合格でお願いします。はい、では堤さん。不合格で、うん、お願いします。常沢さん。はい、合格で、お、ありがとうございます。応援したいビジネスなんだね。それでは最後に中野さん、うん、そうですね、不合格でお願いします。うーん、うわー、ということでチームレッドは、1票獲得となりました。もうこれで首が決定したってことですね。そうですね、そういうことだね、はい、じゃあ続きまして、対するチームブルーの結果を発表したいと思います。私からいきますが、チームブルーは不合格でお願いします。うん、では尾崎さん。不合格でお願いします。もうあと残り3票取らないとダメですもんね、これ。全部取んなきゃよ。きついっすよ、これ。それでは、つつみさん。不合格でお願いします。あー、首確定やから。ダブル首。それでは、常沢さん。はい。不合格でお願いします。いやー、マジか。では最後に、中野さん。不合格で。1票も入らず。
ということでチームブルーは、ゼロ票。まさか。というわけで、結果の方を、まとめますと1対0で辛くもチームレッドは勝利。一票も入ってないよ。はい、まあ、だから勝ったのは女性チームだけど。いやでもそうだと思いますよ。あ本当、まあ、レッドに関して、まあ、一応本当に限りなく悩んだ結果ですけれども、私自身もそのベビーシッターで起業した時に全ての人に反対をされました。全ての人に否定されたけど、どうやってこの社会を変えるかっていうことだけを真剣に考えて10年やってきました。大きく社会を変えれたっていう自負があるので、せっかくなのでこの番組や視聴者の指し方を通じて大きな社会問題として何か筋の通った解決策を考えたら絶対出てくると思うし、社会が大きく変わるきっかけにもなる。少子化問題もあります。なので絶対にやり遂げてほしいっていう気持ちで丸にしました。頑張ってください。ありがとうございます。じゃあタメクイさん、まず理由を聞かないと感想が言えないっていう感じです。とその要はこの番組を通してデモデーとして、じゃあそのエンジェル投資家から投資をする、要は応援をする案件ではないよねっていう回答であれば、まあ納得できなくはない。で今回のミッションは、僕は履き違いしたら申し訳ないんですけど、事業として合格か不合格かっていう一旦の部分を見てもらうってなった時に、僕は事業としてはその要は赤字にして従業員を解雇にして、お客さんに満足のいく商品を与えられないっていうことが一番の、マイナスだと思ってます。で、そこに関しては、皆さん面白くもないし、既存の延長っていう話ですけど、ある程度は儲かるんじゃないかっていう判断はしていただいてたと思うので、どういう、理由で不合格にしていただいたのか教えてもらわないと僕の感想は言いません。もう応援されないぞこれマジで。いや本当にちょっと講釈が多いっていう。じゃあ、それぞれの審査員に、コメントもらおうかと思うんですけども、じゃあ尾崎さん。はい、やっぱり今後あの事業をこうみんなにこう、こういう番組を通して見ていただきながら、あの成長させていくって、やっぱりこう人を巻き込んでいったりとか、あのちゃんとこう応援されていくって、やっぱり何かしら大事な要素ではあるのかなと思っています。なので利益ベースで見たら合格にはなるんですけれども、この番組に出る意味としては不合格なのかなと思いましたっていうのが。そこだよな、皆さんそうじゃない、もう、僕のコメントは最後まで聞いてからの方がいいですか。いいですよ。嫌な言い方するんで大変申し訳ないんですけど、今の話って簡潔に言うと、事業としては一旦 OK、 人間としてダメって言われてる認識を持ってます。で今回に関しては事業として合格か不合格かっていうのをまず見てもらうっていう認識の時の、その今のフィードバックでの不合格という採点があんまり腑に落ちない。すげえな、もうめんどくせえなマジで。でいうと総合的に判断しているという認識です。私たちは多分全員、合ってますか。うん、まあもう何を言ったところで変わらないんでいいんですけど、もうやめ捨てゼリフ。僕はやっぱり事業としてもあんまりうまくいかないんじゃないかなと実は思ってます。っていうのはどこまで再現性があるんだっけっていう、まあ、事業っていうのをどう見るかなんですよね。やっぱりそれが本当にもう何億って大きくなるような事業っていうのを事業とするならば、そういう意味においては難しい。多分1億2億ぐらいのビジネスを作るっていうことにおいては、まあ、それはまあ全然できると思うんですけど、それを果たして事業と呼ぶんだっけっていうと、まあ、事業と言っちゃ事業なんだけど、まあ、僕らの見てる世界線の中においてはそれはやっぱり事業っていう、要は個人事業主としての延長に近いのかなと思って、そういう意味においてはちょっと厳しいかなというふうには思ってます。イベントに集客できるかどうかっていうところからも私はちょっと疑問点があります。私はビジネス的に見ても少し考えが甘いんじゃないか、お客様に対する配慮、関係者に対する配慮がないっていうのはそもそもビジネスの根底から違うんじゃないか。静かに怒ってるね。自分の人脈とか認知度だけで何かできるっていうビジネスをしていてうまくいった人は、私は正直長続きをした人は見たことがないので、そこの根本は認識していただきたいというのは強く思いました。寝ちゃったうーん寝てた、あれ寝てたよ完全に。差別化要素みたいな、他のとは違う、うちだけキラリと光るこういうサービスなんですみたいな、そういった差別化要素っていうことも含めた革新性っていうところが
やっぱりちょっと足りないかなっていうふうに感じて、そこをもっと考えてほしいっていう意味でバツにしたというところですね。頑張ってほしいと思います。はい、ありがとうございます。うん、まず真摯に受け止めたいと思います。あの貴重なご意見ありがとうございます。皆様の意見をすごく悪く言うと言うなよ、野さんとかちょっと違いますけど、もうやめて。なんかノンタイトルでやるんだったら、夢ある革新的な、失敗してもしょうがないけどそういうものをやりなさいって言われてる気が、あの超悪く受け取るとそう聞こえなくはないんですよ。まあ、リスクの話だけではないんじゃないかな。必ず成功すると思ってる理由もよくわかる。必ず成功するというよりは成功確率が高いものっていう認識です。わかんないですけど、僕は人間性を否定されてる気持ちになってます。なんか僕みたいな人はもうスモールビジネスだけやってた方がいいんかなみたいな。多分人間性はね、誰も否定してないです、うん、で、人間性が良くないと成功しないよって話じゃないと思うんですよね。ビジネス体制する人ってめちゃめちゃいいやつか、実はめちゃめちゃムカつくやつも成功するんですよ、うん、イーロン・マスクだって多分そうなんですよ。すごく多分従業員だったら僕嫌ですきっと、うん、ただそこの上で、人を巻き込んでやっていかなきゃいけないし、うん、今はチーム3人だったらその残りの2人を巻き込まなきゃいけないし、これ1人じゃない理由だとしたらなぜ3人でこれをやるんだみたいなところは多分成立させなきゃいけないと思っていて、まあ、そこがもしかしたら1人でもできるんじゃないって終始思えてしまったっていうところかなと、まあ、考えます、うん、両チームに共通していることがちょっとあって、イベントとかコミュニティとかっていうちょっとふわっとしたものの上に複数のサービスレイヤーを並べてるっていう感じの構造が一緒なんですね。でそこが、まあ、両方ともちょっと難しさを感じちゃってるポイントなんですね。で、レッドに関しては、まあ、フィードバックした通りやっぱりビジネスモデルに核になるものがまだないかなっていうところで×にしてます。はい、というところで先ほどお伝えしていた通りルールとしましては両チーム1名ずつ脱退しなければなりません。じっくり相談していただいて決めてください。わかりました。はい、うわそうだよ、史上初だぞこれ。そうね、まあでも仕方ないんじゃないですかね。うん、僕もメンバーちょっと入れ替えた方がいいんじゃないかなとすら思ってはいるん で、はい、で逆にこういい風が吹くんじゃないかなと思いますね。あ、逆に、まあ、あとはリーダーが変わらないっていうシステムが、これが騎士と出るか京都出るかっていうところはある気がしますね。そうですね、エイナちゃんとタメクニックはステイですからね、はい、もっと優秀な人が入ってくるって可能性は全然あると思うんですよね。そのもっと夢のある何かを持ってくる人っていうのは全然いると思うんで、だからこれ本当新しく入ってくるメンバーが吹かせる風はだいぶ重要ですよ ね、 そうね、本当にね。結構だってお互いのチーム話して持ってきたビジネスプランじゃないですか、うん、長いこと一緒に生活して、うん、なんかやっぱ違う脳みそ、はい、違うプランが入ってこないとやりたいことがそんな大きく変わっていかないんじゃないかなっていう、うんね、今のバランスだとちょっと限界かなって感じはちょっとしてきましたよね。うん、まあ、そうですね、本当にもうちょっとチームが両チームともちょっとポップに明るくこう雰囲気になってくれたら、ね、うん、いいなと思います。そうね、そういう空気感にできる子が入ってきたらいいけどね。なんか明るい色の T シャツとか支給してあげてくださいよせめてなんかチームレベルみたいな見栄えだけでも、はい、君のそばで笑っていよう、強がってばかりで泣けない。私はっきり言ってごめん、愛ちゃんに対しては軸がないと思ってるの。私なりに今ちょっと頑張っている最中ではあるってことだけは、うん、なんかちょっと分かってほしいな。きっと叶えるから。オーディションにいなくても優秀な人いるんで、そっち入れます。女性の出会いってどこなんですか。出会いがどこであるか、はい、アイセキア一択です。アイセキア、そう、タメフリ覚醒、うん、覚醒